皆さんこんにちは。出直し看護塾の青柳です。今回はベストタイミングを逃さない報告のコツボリューム3、頭痛、めまい、意識障害編の話をしていきたいと思います。病院で仕事をしていて、頭痛やめまい、意識障害の患者さんに遭遇しますよね。そんな時に何を見て、どうアセスメントして、どう報告するか、そんな知識を勉強していきたいと思います。それではいつも通りプレテストをしていきたいと思いますが、クエスチョンは、入院中に出現する可能性のある頭痛にはどのような疾患が考えられるか、どうでしょうか。なるべくですね、このプレテストを本気でやってほしいんですね。もうこれ以上考えられないっていうくらい考えて、それから勉強した方が、絶対に知識の定着率が良いかと思います。僕がこれからですね、いろいろ解説をしていきますが、聞けばですね、ああ、まあ確かにねって思ってしまうんですが、自分でまずは考えるということが重要ですので、時間の都合上ですね、次に行ってしまいますが、できればここでね、一旦ビデオを止めて、それでじっくりと考えてみましょう。では次に行きます。クエスチョン2。入院中に出現する可能性のあるめまいにはどのような疾患が考えられるでしょうか。まあ、これもね、じっくりと考えてみてください。では、次に行きます。クエスチョン3。入院中に出現する可能性のある意識障害には、どのような疾患が考えられるか。何が考えられますかね。まあ、いろいろありますよね。頭の病気だけではないかもしれませんね。まあ、この辺をじっくりと考えてみましょう。クエスチョン4。どのような症状が出現した場合、脳卒中を考えますか。脳卒中で出てくる症状、何がありますかね。まあ、これもじっくりと考えてみましょう。クエスチョン5。モニター心電図と中入動心電図、どのように使い分けますか。どうでしょうかね。どういう時にモニターをつけていて、どういう時に中入動をつけますか。そして、今回は頭痛とかめまいとか意識障害の話をしていますよね。ですので、どうして突然、心電図の話が出てきたんでしょうかね。では、次の問題へ行きたいと思います。クエスチョン6。冠動脈において、前下孔腫と回旋腫の根元の部分を何と言いますか。そして、どのような特徴がありますか。突然、心臓の話になりましたね。先ほどは心電図の話をしていて、今度は心臓の解剖の話をしている。どう関係があるんでしょうかね。では次の問題へ行きたいと思います。クエスチョン7。敗血性側栓症を疑う所見、検査も含むにはどのようなものがありますか。今度は肺の血管の話になりました。何を考えるといいんでしょうかね。今回は意識障害の初ですよね。どうして肺血管の話が出てくるんでしょうか。では次に行きたいと思います。クエスチョン8。急性脳梗塞で CT では判断できないことが少なくありませんが、なぜ CT を取りに行くのでしょうか。そうなんですね。実は CT を取ってもですね、脳梗塞はわからない場合があるんですね。ですが実際の臨床では結構急いでね、頭の CT を取りに行きます。わからないのになぜ CT を取るんでしょうかね。臨床的には大事な知識ですので、これも考えてみましょう。クエスチョン9。採血で判断できる意識障害にはどのようなものがありますか。意識障害の患者さんに対して採血を行うことがありますよね。そうすると採血で何がわかると言うんでしょうかね。これも理解して採血を取るということが重要になってきます。まあ、ぜひ考えてみてください。最後の問題です。クエスチョン10。非代償性肝不全を疑う症状にはどのようなものがありますか。非代償性って何でしょうかね。まあ、この辺もね、ぜひゆっくりと考えてみてください。では本題に参りたいと思います。頭痛、めまい、意識障害ですけれども、まあ先ほどのね、プレテストにもありましたが、まあ、どのような病気を考えるかっていうことは重要なんですね。患者さんが頭が痛いというふうに言っていれば、まあそれは頭痛ですし、
まあ、めまいがあればめまいでしょうし、意識障害は、まあ、反応がなければ意識障害というふうに我々は判断しますよね。で、その場合にですね、まあ、このベストタイミングシリーズでいつもお話をしていますが、医師が知りたいのは頭痛があるかどうか、めまいがあるかどうかではなくてですね、どういう疾患なのかなっていうことを類推できる情報を教えてほしいんですね。そうすると、まあ、様子見といてもいいよっていう頭痛かもしれませんし、あ、それは今から検査をした方がいいかもしれないっていう頭痛ということが判断できますよね。まあ、病院の先生たち、どうしてもですね、忙しいんですね。ですので、もちろんですね、まあ、症状があった場合に、今すぐ行くと言って来てくれればいいんですが、まあ、実際にはですね、まあ、そうはいかないこともあります。まあ、ですので、様子見入れるものは、やはり様子を見ておきたいですし、様子を見ていけないものは、急いで検査、あるいは治療しなければいけません。ですから、我々看護師がですね、この症状って、こういう病気なんじゃん、ということを考えながら、所見を集めて医師へ報告するというスタイルが重要となってきます。ですので、頭痛、めまい、意識障害で、どんな病気を考えるということが大前提として重要なんですね。で、その前にですね、頭痛、めまい、意識障害に、どんなイメージをお持ちですか、皆さん。なんとなく、こういう疾患が、まあ、思い浮かぶというのはですね、なんとなくこう、あるんじゃないかと思うんですね。ですので、それがですね、あるから、まあ、疾患を類推できるっていうところもあるんですが、まあ、逆に言うとですね、自分の、その、まあ、経験とか知識にですね、こう引っ張られてしまうっていうところもあるんですね。まあ、例えば、頭痛の場合には、まあ、それは当然ですね、中枢疾患の病気なんじゃないかっていうふうに、まあ、思いますよね。まあ、頭の病気なんじゃないかっていうふうに思うかもしれませんが、頭の病気以外で、もし、頭痛をきたすものがあったとすれば、それは、まあ、絶対見逃しますよね。ですので、イメージを持つっていうことは重要なんですが、そのイメージが間違えているとですね、まあ、誤った方向に引っ張られてしまうということは気をつけなければいけません。で、頭痛、めまい、意識障害をきたす疾患というものは、まあ、どういうものがあるかっていうとですね、これ頭痛と考えた場合、まあ、基本的には、まあ、頭痛、めまい、意識障害、これ全て一緒なんですけども、頭の病気、脳の病気とそれ以外というふうに分けて考えてみるとですね、まあ、大きな見逃しがなくなるんですね。まあ、当然、頭痛、めまい、意識障害の場合には、中枢神経系、脳の疾患の可能性は、まあ、十分にあると思います。ですが、そうとは限らないと。他の病気もあるんですよっていうことをですね、まあ、考えておくっていうことが重要です。そうすると、この患者さんって脳の病気じゃないんじゃないかっていうふうに思うので、それ以外の症状、所見を集めることができるわけですね。もう頭の病気なんじゃないかっていうふうに思い込んでしまうと、他の病気の所見は集められませんから、これは、まあ、ミスリードというふうに言いますけれども、報告をした先生にですね、間違った選択をさせてしまう可能性がありますので、まあ、脳の病気と脳以外というふうに分けると、まあ、よろしいかと思います。そして、頭痛、めまい、意識障害のざっくりとしたイメージですけれども、これ、原因が分かる場合とそうでない場合というものがありまして、特に、まあ、めまいなんですけれども、まあ、症状はある。でも、まあ、いつの間にか良くなってしまって、まあ、結局何だったんだろうってことがですね、分からないことも実際にはあるんですね。ですから、原因が分からないものもあるので、なんとなくこう難しいなというね、イメージをお持ちの方もいるかもしれません。そして、命に関わる場合とそうでない場合があります。命に関わる頭痛、めまい、意識障害ありますよね。ですから、これは放置しておいてはいけないわけです。ですが、必ずしもですね、これらの症状で命に関わる疾患だけとは限りません。まあ、例えばですね、偏頭痛というものがありますけれども、患者さんは辛いと思います。しかし、命に関わる病気ではないわけですね。ところが、偏頭痛のように見える命に関わる頭痛もあるわけです。ですから、この辺がですね、難しい、よくわからないと。まあ、そういうね、イメージをお持ちなんじゃないかなというふうに、まあ、僕は勝手に思っています。少なくとも僕はですね、このまあ難しいよくわからないというイメージはですね、すごく持っているんですね。そう考えると、やはりポイントとしてはですね、脳の病気なのか、脳以外の病気なのかというふうに分けていきましょうと。そして、
致死性疾患なのか、まあ、つまり、このまま放置しておくと死んでしまう病気なのか、まあ、あるいは、まあ、死んでしまう病気ではないのかと。まあ、死なないから見逃していいというわけではないんですけれども、まあ、ただ、死んでしまう病気、死亡してしまう病気っていうのは見逃してはいけませんよね。ですので、まあ、脳の病気なのか、それ以外なのか、致死性疾患なのか、それ以外なのかということをですね、まず分けるということを少し意識すると、まあ、目の前で起きていることがどういうことかなっていうことが、まあ、少し分かりやすいかなというふうに考えています。というわけで、はじめにのまとめです。頭痛、めまい、意識障害は、中枢神経系とそれ以外の疾患に分ける。診断が難しい場合が少なくない。必ずしも致死性疾患とは限らないが、致死性疾患は少なからず存在している。中枢神経系の疾患に限らず、致死性疾患を見落とさない。そのために、注目すべき疾患とその観察のポイントを学んでいこうということですね。ではですね、次は頭痛、めまい、意識障害の鑑別の話をしていきたいと思います。